どうもプロのタクことアクニャンです。どうも見習いアサヤことジーヤです。プロのオタクが選ぶジャニーズの青春映画トップ5、ほぼ見てるのね。すごいよね。はい、いつも JK に混じりながら映画館で見ていまして、やっと苦手まで。で、まあなんかいっぱいあってどれから見ていいのか分かりませんっていうこともあると思うので、今回は特におすすめの5選を紹介したいと思います。はい、あくまでも青春映画、ラブラブキュンキュンキラキラ系キラキラ系のやつを集めてきましたので、果たして皆さんの推しは入っているのかということで、こちらを参考にしていただければと思います。はい、このチャンネルではチャンネル登録者10万人目指してますので、ぜひぜひチャンネル登録の方はチャンネル登録の方をよろしくお願いします。それではエビバディゴー、にんち一作品目、はい、ライアーライアー。あ、聞いたことあるよ。松村北斗くんが主演の映画になりまして、で、相手がですね、森七菜ちゃんなんですけど、うん、嘘つきと嘘つきの恋愛の話なんですよ。二人がですね、この義理の兄弟なんですよ。おー、よくあるやつだ。そう、うん、だから、まあ好きなんだけど、それを言えないというか、まあ兄弟だし、みたいなのがあって、まあいろいろちょっと諸事情があって、すごいギャルの格好をするのよ。で、そしたら松村北斗にたまたまぶつかっちゃうの。あ、そしたら松村北斗が気づいてないのよ、森七菜って。あー、マリもあれだからね。そう、ギャルすぎて。だから、これで森七菜ちゃん、あ、バレてないんだ、私。あ、そっちね。ってなって、でまあ、とはいえっていう感じで距離を打ったら、逆に松村北斗が結構グイグイくんの。おー、そうか、めっちゃタイプです、みたいな。なんか付き合ってください、みたいな。結構、グイグイ来ちゃって、森七菜ちゃんはどうしよう、どうしよう、みたいな。毎回、森七菜ちゃんはギャルの格好して会うわけよ。だから、この私のことを好きって言ってくれてるのか、みたいな感じになっちゃう、どんどん。なるほどね。っていう、ドタバタ感も楽しいんだけど、おすすめポイントが、北斗くんは今回ね、闇落ちするんですよ。へぇー。家から出てこなくなっちゃうっていう、これがですね、もうめちゃくちゃ合ってるんですよ、北斗くんね。なんか分かるときはちょっと影あるもんね。そうそう。そして、もう一点ですね、ジャニーズ映画にとって重要なのは、やはり脇役の男性という、ここをですね、やっぱスタダの子が結構メインになってる。アミューズの、小関くんがやってるんですよ。ライバル役は。小関裕太くんだ。そう、え、すごい、どうしてんの、好きなの。ちょっと押してた時あるから。あ、そう、小関裕太くんやってて、それはそれでいいんですけど、脇役でですね、トラビスジャパンのしめかけくんも、あー、しめちゃんね、はい、出ていますので、で、しめちゃんがまたね、ちょっといい感じを出してるというか、あの、基本的に引っ越しの手伝いしかしたくないけど。そうなんだね。そうなんだ。にんち。続いて、はい。ウィラブ。ウィラブ？平野紫耀くんが。おー、あ、そうなの？主演でございまして。うん、で、ヒロインの方がですね、岡山が生んだ奇跡こと、ひなこちゃん。え、じゃあ再現してポスター。わしが桜ひなこちゃんあるから。いくよ。こういうやつ、これ。これがウィラブです。やっぱ平野紫耀というのは脳みそにいい顔をしてるんです。何じゃねえか、あれはね、見てるだけで人はもう幸福が得られるような、分かる、もう素敵な顔をされたのから。しかもこれたまたまなんか知らないけどね、映画の時間が100分なのよ。ぴったし100分なの。もう100分間平野くんを見れるという、幸福の100分間をくれるっていう点でもそもそもすごいんですが、この平野くんの役はちょっと癖があって、大好きすぎて好きって言えないこじらせまくりのラブデイズ。ウブなの。あ、だからウブラブなんだ。あ、ウイラブです。あ、ウイラブ。すいません。ウブラブは、なにわ男子の方です。結構少女コミックでもあるあるで、男の子は言えないみたいなのあるんだけど、これ結構すごくて、なんかもう、結構うるせえブスぐらい言うのよ。あ、そう、結構すごいね。そう。ツンデレ以上の何かを感じる。結構なんかもうね、人格否定ぐらい。あ、そうなんだ。でもその後になんか、なんであんなこと言ってしまったんだみたいな。あー。平野くんが、もうこれがね、最高に良くて。かわいい。あの、ジャニーズ映画あるあるの、あの、基本的に、大事な話は屋上っていう。あ、さあ、屋上でね。屋上なんですよ。はいはいはい。今まで見た映画の中で、もう、ベストオブ屋上なんですよ。ベストオブ屋上なんですよ。マジで本当に。え、ちょっとすごい見たくなってくる。あのね、屋根の上なのよ。え、どういうこと？屋上って言いつつ、なんかもう屋根なのよ、そこが。ちょっと待って、本当になんか、屋根の上なの。いや、ちょっと待って。3本目。はい。ピーチガール。聞いたことあるな。全部聞いたことある。これは主演が伊能圭君でございます。あー、伊能圭、あ、知って、分かった、ちょっと前のやつだよね。そう、知ってる。で、ヒロインが山本美月ちゃん。はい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 、知ってる。そして脇役誰なんだってとこなんですけど、誰？あなた、マケニューですよ。マケニュー？マケニューなの？もう今となってはさ、主演しかやらないわけですよ。で、山本美月ちゃんも多分もうやんないでしょ、ヒロインなんて。そう。あの、高校生ヒロインとかって。そうだね、やんないね。だからもう、保存版って感じなの。保存版だね、ほんとにね。ピーチガールの面白いところはですね、伊能ちゃんのセリフにありまして、何？俺、何番でもいいからっていうの。ああ、一番じゃなくて。つまり、今までの話は、一番候補と一番候補の話なわけよ。そうだね。が、しかし、ピーチガールはですね、新たまケーリューがいるせいで、ケーリューがね、伊能ちゃんはもう最初から2番なのよ。あー、辛いねー。そう、これがもうほんと伊能ちゃんにしかできない役っていう、もうナイスキャスティングな、もうなんか
ずっとヘラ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 してる感じのキャラクターなのよ。まあ、マッケーニーには勝てないかとか思ってて、こう最後それがどうなるのかっていう。で、ジャニーズ映画のもう一個重要な点が、エンディングが面白いの気分。例えば某作品だと、うん、すごい付き合うまでをずっと2時間かけて描いてるのに、エンディングで急に結婚式とかあったりとか、そう、ぶっ込んできたりするんだよ。ピーチガールが多分ね、一番好き、わしはエンディング。その後をエンディングで描くみたいなパターンもあるのね。うん、本編はここで終了だけど、うん、その後2人はこうなりました、みたいなのがあるんだけど、ピーチガールはどっちかっていうと、どう作品が撮られたかみたいな。過程をね、工程をね。極めつけがね、うんスタッフ含めた集合写真も出てくるのよ。すごい珍しいね。エンディングでたくさん出てくるなんてね。物語という世界を飛び越えちゃってるのよ。こういう映画を私たちが作りましたみたいな。なんか見終わった後にすごいあったかい気持ちになる。作品自体がすごく愛せるというか、エンディングまで面白いっていう時点と、あとジャニーズなんだけどまさかの2番手っていうところ。伊野くんだからできた役だったね。これはきっとね。わからんか。見てないからね。見てないからね。4本目。はい、4本目。胸が鳴るのは君のせい。胸が鳴るのは君のせい。はい。なんか昭和っぽいタイトルだった。逆に。じゃない一瞬思って。一瞬なんかすごい昔白黒映画ちょっと思い出しちゃったんだけど。浮所くんが主演の映画でございまして。浮所くんね。ジャニーズ映画のですね、特徴としてですね、スローモーションっていうのがありまして。そうなの。あの、走るときにですね、相手の手を引っ張って、スローモーションで走るのよ。ちょっと早くあっち行けよ。どんだけカメラ撮りたいんだよ。で、これは基本的に後半で出すの。この後どうせね、また揉めて、なんか別れたりなんだら発生するんだよ。基本的に、なんか夏祭りだいたい別れる。夏祭り別れる。だいたい夏祭りって別れるけど。そう。で、そこの、このちょうど絶頂期の時に、基本的に海辺を走るのよ。そう。走る、海辺走るよね。そう。それはそうで別に歩道走ったってしょうがないんだけど、海辺走るんだけど、胸が鳴るのは君のせいは違うんです。もう、開始数十秒でスローモーションなの。浮所くんの。珍しいパターンなんだ。もうその時間、かっこいいみたいな、音がね、シューってこう消えてくというか、なんかめっちゃ集中できるの、そのスローモーションの浮所くんに。もう一個ジャニーズ映画で重要なのは、必ずしも男性側が邪魔するわけではないんですよ。女の子側がちょっかいをかけてくるパターンもあって、今回邪魔をしてくるのは板垣瑞希くんではなくて、女の子の方が浮所くんにちょっかいをかけるの、ね。で、ヒロインの子がもう、あーってなっちゃうみたいな。で、この女の子が、もう、ほっ本当にね、やらしいというか、基本的にさ、なんか猫顔の、まあ、目狐みたいな感じのが一般的で、ピーチガールとかそうなの。長野めいちゃんってこれもう絵に描いたような意地悪女みたいな感じなんだけど、お嬢様タイプなのよ。で、ちょっとか弱い系で、みたいな、ここの女の子の意地悪具合が他にはない感じだから、そこもちょっと面白い。ちょっと新鮮だった感じね。そう。ちょっと賛否両論分かれるシーンが一箇所だけありまして、林間学校に行くんですよ。はいはい。これあるあるですね。大体みんな林間学校行くんですよ。でも大体カレーを作るんですけど。あ、カレー作るね。で、今回もカレー作るんですけど、食器洗ってる時にね、髪の毛がもうダランってなっちゃってて、それを浮所くんが縛ってあげるっていう。やらしい。で、それが、いや、髪の毛触られたくないんだけど、みたいな人もいて、ここだけちょっと注意。見終わった後に、あれめっちゃ良くなかったって言ったら、いや、って言ってくるタイプの人もいるから、チアも絶対やられたい。もうなんだったらもう三つ編みとか言っちゃってほしい。逆にそれだとしたらお前も洗うの手伝いよってなる。あ、そうだよね。三つ編みしてる間にお前も手伝いよってなるよね。腕をまくってあげるはあったのよ。ああ、こうね、濡れちゃうからね。濡れちゃうからって言って腕をまくって、その一個上のギアを入れて、てるね、髪を縛ってあげるっていう。やらしい、ちょっと。やってほしい。ちょっと髪が髪がちょっとねえ、ちょっとピエンなんです。髪が縛れないのは君のせい。髪が縛れないのは君のせいということで、原因は自分にある。略してゲンジブー。で、最後5作品目です。こう、まあ中にはちょっとヒロインが存在としてあんまりこう出てほしくないというジャニオタの方もいたりとか、インタビュー記事読んでなんで呼び捨てにしてるんだって聞いたりとか、ちょっと過去いろいろありまして、ヒロインが出てこない映画も一本だけ紹介したいと思います。はい。羊が言うことにはという高瀬廉くんのお坊ちゃまと羊が同じお城でいろんなことが起きるみたいな。最初ちょっと BL かと思ったね。うん、ぽね、そうだよ、そう思っちゃうね。こういう羊だってほしいみたいな、ちょっと武骨な感じで、長瀬廉くんも結構口調が強かったりして、なんか黒羊を彷彿させるような、知ってます？黒羊。テレビ見たことある。え？テレビでやってたよね。あれやってない？え、それさ、めいちゃんの羊じゃない？ドラマの。羊違いで。羊違いで。羊違いで。
恋愛ものじゃなくて、どっちかというと、なんかミステリーなんだよね。謎解きみたいなのがちょっとある要素。解いてたから謎。解いてたから謎解いてたから。そうだ、忘れちゃった。お城もちゃんとしてんのよ。ロケーションが学校がまあちょっと私立とかお嬢様お坊ちゃま高校だった場合にホテルを使うのが大事って、あ、そうなんだ。それを学校と見立てるの、そうするとめっちゃ西洋っぽい建物がもうすでに用意されてるから、見たこともないの螺旋階段みたいな学校の中にね。あ、そういうことなんだ。あと本当のお城が群馬にあるよね、現存するお城があって、そこを使うパターンもあるんだけど、基本的には何箇所かを一個の高校に見立てるの。あ、なるほどね。それをまとめてね。そうそう、まとめて。なんかありますか、覚えてる記憶は。何、あのおすすめポイント、あのジアちゃん見てるので一応この作品ね、はい、見たんだけど何一つ覚えてない。本当に何にも覚えてない。あら、なんかね、ちょっと暗いところでなんか二人がなんか喋ってたなぐらいに思ってなんか何も記憶に留まってないんだけど。にゃんちー番外編としてどうしてもおすすめしたいものがあるので、はい、キュースはチーズの夢を見る。あー、これは有名だよ、うん、あの成田凌くんと、はい、あの大倉くんの BL でございまして、これは感無量です。これはキュンキュンした。大倉くんがずっと葛藤してんのよ、ね、自分は男が好きなのかとか、結局女なのかよみたいな描写とかもすごいたくさんあって、くっついて終わりじゃないっていうか、そう、ね、くっついてからもいろいろあるみたいなところで、成田くんがさ、ダボっとした白のロンティーみたいなの着てて、もうすぐ同じの買いました。この人ね、本当に感化されやすいから超いい。すぐ同じの買うよ。あのね、椅子の上に膝を置いて座ってんの、畳でわかる、成田くんが。で、あの長い足の椅子の上、だからあの洗面所の長い椅子買ったの。あれがやりたくてどうしても。見たこともないよね、背の高い椅子から何とかあったのかなと思ったら、それだったんだよね。成田くんになりたくて。2022年の最後には、はい、年間で良かった映画とかも発表したいと思うんですけど、いいね、もう全制覇したいと思います、ジャニーズの。痛みはね。ということで今後もジャニーズのことをガンガン上げてきますので、チャンネル登録をしてお待ちいただければと思います。お願いします。あと他にもこういう映画あるよみたいな方はぜひコメント欄だったりとかで教えていただければと思います。はい、それでは皆さんも、推しとお幸せに。逆にちあちゃんがなんか記憶に残ってる映画とかある？弱虫ペダル見に行ったじゃん。うんうん、あれ結構好きだった。なんか体育会系で、なんかあんまり恋愛じゃないところのジャニーズ。あれ、サッカーだ、サッカーじゃなくて誰だっけ、長瀬くん、長瀬廉でしょ、長瀬廉くんだった、佐久間くんじゃなかった、うん、してから